しおり。家族のような仲間と過ごしたこの日々は本当に本当に幸せな時間でした。どんな自分も受け止めてくれる仲間がいた。はじめは恐れ恐れだった。でも一緒に踊れば、本音に語れば、いつの間にか最高の仲間になっていた。